小田山から乗り換えとお願いいたします。小田山から先、人が福間、東郷、松山、小口です。10方面、ご乗のお客様、快速の国会地は8時1分下、向かい側の2番目から発車予定になります。向かい側は快速国会地1分下、上が2番目までお待ちください。これから各駅となります。それからの国会地です。ありがとうございます。まず、日光台まで着きます。日光台まで、右側一番乗り場です。左側大までご注意ください。快速小倉駅8時1分、向かい側2番乗りから発車いたします。日光台までこの列車は5分ほど停車いたします。それでお待ちください。ご注意ください。ご注意ください。ご注意ください。